はい、今回は鼻の根元の横幅をキュッと縮めて鼻筋をきれいに見せる方法をお伝えします。先生、鼻の動画何本出すんですか？はい、僕もそう思います。はい、今回の鼻の動画は横幅をクッと縮める、まあ、要は鼻筋を通す方法に似てるんですけど、特にここの根元の部分、ここを横幅グッと狭くして鼻筋きれいに見せる方法になります。しかもたった数分でめちゃめちゃ効果ありますので、ぜひ動画を見ながら一緒にやっていきましょう。この動画が良かったら高評価とチャンネル登録忘れずによろしくお願いします。ではやっていきましょう。はい、ではやっていきます。今回の方法は2つあります。ではまず最初はここ、今こう触ってもらって潰れる部分と潰れない部分あると思うんですよ。でここが鼻の骨の部分になって、ここが鼻の軟骨の部分ですね。これ今潰れてるでしょ、ここ軟骨で、ここ潰れないでしょ、ここね鼻の骨、鼻骨って骨なんですよ。でここを触ってもらってニュンって指を下ろします。こんな感じで、ここを人差し指でグッとこっち方向に押してください。これをまず30秒間押しっぱなしです。ではいきます。よーいスタート。グーッと人差し指で鼻の根元のこの鼻骨の部分ですね、硬い部分を V の字にこうやって押してください。こんな感じです。動きはないんですけど、まあ、ずっと押しっぱなしです今。はい、もうちょっと頑張りましょう。はい、いいですよ。これだけでもね、ちょっとこう横幅狭くなった感じあると思うんですけど、親指両方出してもらって、今度ね親指このようにクロスして持ってください。すごい絵面です。ここで親指を当てる、反対側の親指を当てて、こんな感じで親指をクッククとクックと、さっきと同じ方向なんですけど、今度は両親指で寄せていきます。はい、これは1分間やっていきます。で押してちょっと休む、押してちょっと休むっていうのを1分間やっていきます。はい、ではいきます。よーいスタート。グーッと合わせるように、鼻の骨を寄せるようにグーッと押してみてください。力の書き方としてはね、こういう感じです。こういう感じ。はい、一回緩めます。はい、もう一回いきます。はい、グー、こんな感じ。斜め45度で押し合う感じかな。はい、もう一回押します。グーッと押しっぱなし、寄せっぱなしって感じですね。はい、近いで、もう一回寄せる、もうちょっとです。はい、いいですよ。お疲れ様でした。ちょっとね、触った後こんな風に赤くなっちゃうんですけど、こうね触ってみると明らかに横幅がね狭くなってるんですよ。わかるかな、これ僕最初と比べるとね絶対狭くなってます。まあ、ちょっとね寄せるので少し鼻高くなっちゃうんですけど、まあ鼻高くなっても別にいいよね。はい、でこの方法は1日1回2週間やるとかなり定着しますので、ぜひやってみてください。はい、今後美容に関することで顔の悩み、体の悩みありましたらリクエスト受付中です。 Twitter と Instagram もやってます。ぜひフォローもお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。